はい、今回はですね、前回の、プログラムを改造してですね、さらにテトリス風ゲームを、進化させていくと、そういった解説をやっていきたいと思います。で、完成プログラムをちょっと見てみると、今 Z ボタンを押してるんですけども、Z ボタンを押すとですね、こういう形で、ブロックを回転させることができると。で、このブロックの種類もですね、7種類、用意しててですね、ちょっと今はプログラム直接触らないと動かせないんですが、こんな感じですね。はい。こういう形で、ブロックを回転させることができると。で、さらに、回転させるときに音を、つけると。こういったことをですね、作っていきたいと思います。で、今回のプログラムの、完成版の方もですね、共有しておきますので、そのリンクを、概要欄に貼っておきますので、よければ参考にしてみてください。あとですね、これの1個前の動画とかですね、これをするための環境を作るための動画の、リンクも、概要欄に貼っておきますので、そちらも参考にしてみてください。あとですね、今回使っているこの音なんですが、魔王魂さんというところからですね、拝借してますんで、そちらの方のですね、リンクの方も貼っておきますので、よければ活用してみてください。では、早速作っていきましょう。まずこれ、前回の、作ったプロジェクトなんですが、ちょっと、消し忘れの変数が実はあって、これですね。この X っていう変数、これいらないんでちょっと消しておいてください。あと、足し算してるところも消しておいてもらって、この2箇所消してもらって、準備完了です。ではですね、早速作っていきたいんですが、まずですね、今回はですね、基本ブロックっていうのを、表示してですね、あと回転させるっていうのをですね、ちょっとやってみたいなと思います。で、基本ブロックっていうのをちょっともう一度確認しておきつつですね、回転のパターンっていうのも今回作ってみましたんで、そちらをちょっと確認しますね。はい、こちらがですね、基本ブロックの、種類とパターンですね。まず、棒型ブロックですね。最初のブロックがこれで、回転するとこういうパターンで切り替わると。で、ブロックのパターンっていうのは全部4パターンでできてます。L 字型も最初がこれで、こう回って、こう回って、こうみたいな。逆 L 字型、Z 型、逆 Z 型、凸型、四角型というふうに、用意してみました。で、このパターンをですね、いろいろ、見ながらですね、描画の方をしていきたいと思うんですが、まず簡単そうなですね、この棒型からちょっとやっていきたいと思います。ではちょっとプログラムに戻りたいと思うんですけども、はい。でですね、早速っていうところで、前回ですね、ここの部分なんですが、1が書いているところが、表示されて、0が書いているところが表示されないっていうプログラムを作ったと思うんですね。ちょっと一回動かしながら前回のプログラム確認っていうところなんですが、はい。こんな感じで、縦の棒のブロックが、出てると思います。で、これを今日はですね、ちょっと回転させようかなと思うんですが、よいしょ。でですね、この回転のパターンですね、そちらの方を作っていきたいと思います。で、作り方なんですが、このブロックをちょっと改造します。ここにですね、もう1個4ってつけちゃいます。するとですね、どうなるかっていうと、これが4つあるよっていう意味になります。はい。で、これをですね、これ一塊なんだよっていうことで、よいしょ。よっと。よいしょ。ちょっと、インデントっていうんですけど、この、スペースの数を合わせてですね、ちょっと見栄え良くしてみたんですが、これでですね、まず1個だよと。これで1個だよと。でこれがですね、4つあるよっていう意味になります。なんで、よいしょ。カンマで区切ってですね、これコピーしちゃいましょうか。よいしょ。よいしょ。よいしょ。はい。最後のやつカンマいらないですけどね。はい。これでですね、この前の4をつけたことによって、この塊が4つできたよっていう意味になります。で、回転なんで、よいしょ。さっきの図をですね、ちょっと、見ながらですね、赤色のところを1にしてあげると。よいしょ。で、次の回転はこれですよね。そして、次の回転は、よいしょ。うん。ほい。で、横だよと。うん。はい。これでですね、棒の、基本ブロックのですね、回転パターンっていうのが作れました。で、ちょっとこれを表示してみたいんですが、よいしょ。ここで怒られてますよね。なんでかっていうと、パターンの数が変わってるからですよね。なので、ここ、とりあえず0にしてみましょうか。0だと、
どうなるかっていうと、0だと、ここが使われますよというところになってきます。ほい。じゃあちょっと動かしてみましょう。まあ、さっきと何も変わらないですよね。はい。よいしょ。じゃあ次、1にしてみましょうか。1にすると、もう一つ下の塊に移動します。ほい。横に向きましたよね。はい。で、同じように、ほい。縦になりましたよね。はい。そして、3という形ですね。で、動かしてみると、ほい、横になりましたねというところで、はい、結構いとも簡単にですね、棒型のですね、ブロックの、回転パターンっていうのを作ることができましたというところですね。はい。でですね、これ、今ですね、いちいちプログラムをですね、書き換えて動かしているので、キーボードのですね、Z ボタンを押したら、回転するっていうプログラムにですね、ちょっと、改造してみたいと思いますんで、キーボードの入力の方法を、ちょっとやっていきたいと思います。ではですね、DX ライブラリーでキーボードの入力どうやって取るのかっていうのを確認したいので、DX ライブラリーのリファレンスを確認したいと思います。はい。で、このリファレンスの方なんですが、ちょっと下の方に下がっていくと、よいしょ。これですね、入力関係の関数っていうのがあるので、この中に、これですね、キーボード入力関連関数っていうのがあります。でこの中の、これですね、get hit key state all っていうのがあるので、今回はこの関数を使っていきたいと思います。で、ちょっとクリックしてですね、中を確認していきたいんですが、というところで、キーボードのすべてのキーの謳歌状態を取得するっていうふうに書いてますよね。はい。もうこの関数を使って、じゃあ今回やっていきたいんですが、具体的な、使い方ですよね。そちらの方、ちょっと解説の下の方行くとですね、この例のところに Z キーの状態を知りたい場合っていうのがあるので、これをちょっと確認してみたいんですが、キャラ、バフ、256って書いてるんですが、これですね、一次元配列ですね、256個のですね、キャラ型の、変数を作ってくださいねという風な形になってます。はい。で、今回の関数ですね、getHitKeyStateAll っていうのがあって、さっき用意したですね、配列変数の中にですね、キーボードの状態を全部入れていきますよという風なことが、書かれています。で、それが終わった後にですね、実際どのキーが押されていたのかっていうのが、ここの if ですね。もし、この、キーボードの情報が入っている領域の中のキー、インプット Z って書いてますけども、これを入れてあげるとですね、Z キーっていう意味になるみたいですね。で、それの、中身がですね、1だったら、押されていますよという形ですね。はい。なので、この関数を呼び出すと、ここにですね、キーボードの状態が全部入って、で、調べたいキーボードの、名前をですね、ここに入れてあげて、1が入ってるとですね、どうも押しているんだよということが確認できる、そういった、使い方になってくるのかなと思います。で、使い方の、重要ポイントとしてはですね、ここですね。使うにはまず、キャラ型変数256個の配列を宣言しますと。必ずキャラ型で数は256個でないといけませんというふうに書いてますというところですね。はい。ではですね、早速この関数を使ってですね、キーボードの、入力を受け取りたいと思います。ではですね、早速、キーボードの入力を、確認するですね、プログラムを作っていきたいんですが、まずですね、キーボードの、入力情報をですね、格納する、256個の配列が必要なんですが、ここの一番上でいいかな。ここにちょっと作りましょうか。で、リファレンスにも書いてあった通り、必ずキャラ型の256個の配列にしてくださいねって書いてあったと思うんですが、名前は自由なんですよね。で、サンプルの方ではバフっていう風な名前使ってたんですが、結構抽象的な名前になってくるので、実際のプログラムで使う場合にはですね、ちょっとまずいので、具体的な名前にしておきたいと思います。でもここではもうそのままでいいかな。キーステートでいいかなと思います。はい。で、256個っていう決まりなんですよね。はい。よいしょ。で、これ何の変数が後で分かんなくなったら困るんで、コメントで、キーボードの効果情報を格納するための配列とか、そういったコメントをですね、書いておいてもらうと、後で助かるかなと思います。
で、ちょっと下の方に行ってもらって、ここですね、ゲームを動かしているメインループの方でですね、よいしょ。一番上でいいかな。ここで、現在のキーボードの、ひらがなになっちゃった。キーボードの状態をすべて取得と。はい。で、get hit key state all と。はい。で、さっき、用意したこの、キーステートに入れちゃいましょう。はい。うん。はい。っていう感じですかね。はい。これでですね、ゲームの、メインループがですね、動くたんびにですね、こう上に戻ってくるたんびにですね、キーボードの状態を取得しますという形ですね。で、よいしょ。じゃあですね、やりたかったことなんですが、ここですよね。ここの部分をですね、ガチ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 ですね、Z ボタンを押したら切り替えるっていうことをちょっとやりたいので、じゃあですね、それもちょっとやっていきたいと思います。よいしょ。で変数もう一個作りましょうか。で、変数、イントでいいです。イント、整数型でしたよね。はい。ブロック、ローテーション。長いな。ブロックロットにしておきましょうか。はい。で、0と。はい。よいしょ。コメント入れておきましょうか。ブロックの回転番号というふうにしておきましょうか。はい。で、ちょっと、ローテーション長かったんで、ロットに略しちゃったんですが、ブロックロットってやつに0を入れてみました。で、さっきのこの、今3って書いてますけど、ここをですね、ブロックロットというふうにしてあげるとですね、はい。今当然中身が0なんで、0番のブロックのパターンが表示されるかと思います。こんな感じですよね。で、よいしょ。じゃあ次ですね、Z ボタンを押したら、じゃあどうしたらいいかっていうと、このブロックロットをですね、一つずつ増やしてあげればいいですよというところになります。はい。もし、キーステートの中のキーインプット Z ですね。はい。が1だったら、よいしょ。でですね、ブロックロットを1個足すという形ですね。はい。長いですね、文章が。なので、前回4文で学習したですね、こっちにしておきましょうか。はい。どっちでも同じ意味になりますんでね。はい。こうしてあげるとですね、Z ボタンを押すたんびにですね、ブロックロットの中身が一つずつ増えていくので、一つずつ増えるってことはどういうことかっていうと、ここの中身が変わっていきますんで、表示されるブロックのパターンが変わっていくという形になります。でですね、早速動かしたいんですが、先に言っておくとですね、これバグがあります。ちょっと動かしますと、はい、最初この縦になってますよね。で、次 Z を押すと、よいしょ。横になりましてね。はい。で、何回か押すと画面消えちゃいます。はい。これ何っていう感じなんですが、これですね、押した瞬間にですね、画面がピュピュって残像のようなもの見えたと思うんですが、これどういう状態かっていうとですね、このメインループなんですけども、すごい速度で動いてるんですね、これ。はい。すごい速度っていうか、1秒間で60回かな。ちょっと DX ライブの仕様をちゃんと見ないとわかんないんだけど、1秒間で60回だと思います。はい。動いてるという形になってきますんで、ここのですね、反応が速すぎてですね、ブロックロットがですね、とんでもない数になっていってるんですよね。はい。で、じゃあどうなるかっていうと、要はですね、3よりも大きい、数字になってしまっているので、そんなパターンないよみたいな状態までですね、シュッていっちゃうんですよね。でそれではちょっと困るので、じゃあどうするかっていう話なんですが、足した後にですね、こうします。はい。パーセント。これ何かっていうと、余りを求めるものになります。で例えばですね、これが0だった時に4で割ったらですね、余り0なんですよね。で、1の時に4で割った余りは当然1だし、2の時は2だし、3の時は3になるんですよね。で、4の時は余りどうなるかっていうと0になるんですよ。で、5の時はですね、余り1になるんですよね。つまりどういうことかっていうと、このパーセントって使ってあげるとですね、余りを求めることができるんですが、余りを使ってあげてですね、
0からですね、3までの数字にですね、必ず収めるっていうですね、そういった処理をですね、実現することができるようになります。はい。これがですね、余りを使ったですね、よくある処理になってきます。じゃあちょっとこれで動かしてみるとですね、わかりますかね。はい。ちょっと処理速度は相変わらず速いんで、ちょっと残像みたいに出るんですが、何回押してもですね、必ず表示されてるかなと思います。はい。こういった形でですね、よいしょ。このですね、配列の外に出ないようにするっていう工夫がですね、することができたかなと思います。あとですね、ちょっとこの速すぎる処理なんですが、間違えた考え方としてはですね、この速度を落としてやろうなんてことを思うとですね、えらいことになりますんで、じゃあどうするかっていうと、そもそも論なんですけども、ボタンを押しっぱなしの状態でくるくる回るっていうのは変なんですよね。どういうことかっていうと、一回押して、離して、押して、離してじゃないとですね、回らないようにしてあげればいいんですよね。じゃあ具体的にはどういうプログラムになるかっていうと、この、この分ですね、ここの条件でキーボードのですね、Z を押していたらになってますけども、押していて、かつ、前回、直前はですね、押してなかったっていう条件をですね、入れてあげればいいんですよね。はい。じゃあですね、それどうやって作るのっていう話なんですが、キーボードのですね、前の状態っていうのをですね、保存してあげればですね、それを実現できるんじゃないかっていうことで、よいしょ。もう一個変数追加したいと思います。で、キーボードの謳歌情報ですね。これの一つ前の、なんか変なことになってるぞ。一つ前のキーボードの、謳歌情報を格納するための配列と。で、名前付けましょうか。オール、オールドキーステートでいいかな。はい。これでいいかと思います。はい。で、キーボードの、情報をですね、ここで取ってるんですが、この、メインループの一番下でいいかな。ここで、キーボードの謳歌情報を保存と。で、256個のですね、キーボードの情報を全部保存してあげましょう。for。はい。覚えてますかね。前回やった for 文ですね。はい。i が0から255までですね、変わっていくループだという形になってきます。で、こういう感じかな。はい。これでですね、全部、情報が入っていくかなと思います。あとついでにあれか。よいしょ。この辺でいいかな。この下に、いいか。ここにしようか。C 言語だからこうしとこう。で、一つ前の、今用意したキーボードの情報ですね。キーボードの謳歌情報を格納するための配列を、よいしょ、0で初期化と。これね、変数って C 言語の変数って厄介で、中何入ってるかわかんないんですよね。用意したときには。なんで、中身をとりあえず全部0にしておきましょうか。0だと押してないってことになりますんで、よいしょ。OK ですね。はい。これでですね、一旦中身0にしておきます。で、現在のキーボードの、状態をすべて取得して、で、次ですね、よいしょ。オールドキーステート、キーインプット Z が0だったら、押してなかったらってことですね。はい。ちょっと動かしてみますね。押しっぱなしじゃ回らない。一回離して押すと回るという形ですね。はい。いい感じで、いけてんじゃないかなと思います。はい。
じゃあですね、よいしょ、コメント打っときましょうか。ここもね。Z ボタンが押されたときに、ブロックの回転パターンを回転パターンを変えると。でいいかなと思います。よいしょ。で、押されたとき。まあいいか、これで。うん。で、ここにもコメント入れておきましょうか。はい。なんでここスペース入れてないんだ。よいしょ。で、Z ボタンが連続して押されていないか確認と。はい。まあ、これでいいかなと思います。はい。はい。じゃあですね、これでですね、回転することができるようになったんですが、他にもですね、パターンありましたよね。はい。これですね。はい。今、棒型ができましたけど、あと L 型とか逆 L 型とかですね、そういったものが、ありますんで、それもですね、ちょっと作っていきたいと思います。じゃあですね、どうするのかっていう話なんですが、これですね、ブロックの種類がですね、7種類あるんで、実はですね、ここをですね、7にしてですね、さらに増やすっていうだけなんですよ。はい。で、やったらですね、なんかエラーがざっと出るんですが、まあこれ数がうまく合ってないですよっていう話になってきます。で、こっからここまでが一つのパターンになりますんで、これをですね、よいしょ。また囲ってあげます。はい。よいしょ。よっ。で、ちょっとずらしてあげます。ずらしたいとこ全部選んでもらって、タブキーを押すとぐっとずれると思います。はい。はい。これでですね、まず、この4つのパターンですね。4つのパターンが一塊ですよという形ですね。はい。で、ついでにコメント打っておきましょうか。棒型と。あれ。棒型。はい。って感じですかね。はい。で、カンマつけて、同じようにですね、またパターン作るんですが、いちいち書いてられないので、よいしょ。コピーしちゃいましょうか。よいしょ。で、次が、L 型ですね。はい。で、よいしょ。その下が、よいしょ。逆 L 型ですかね。はい。よいしょ。で、次が Z 型。よいしょ。あ、なんかずれたよ、今。よいしょ。なんでずれるんだ、ここ。はい。んで、お、なんかずれるな、ここ。よいしょ。めっちゃ不安なんだけど。よいしょ。逆 Z 型ですかね。はい。で、次が凸型。で、最後が四角型というところですかね。で、一番最後のやつはこれいらないんで消しておきます。はい、めっちゃ量が増えてきましたね。はい。しかしこれは、仕方のないことです。ただですね、この一つでも間違うとですね、エラーの連続になってですね、よくわからんことになってくると思うんですが、もうこれはですね、冷静に見てもらったらですね、必ず解決できるんで、冷静にね、対応してあげてください。であとですね、エディターのこの機能をうまく使ってあげてですね、よいしょ。うん。ちょっとこう短く見てあげたらいいかなと思います。
で、L 型ですよね。L 型はどうやって作るのかって話なんですが、もうこれですね、もう何回もですね、先ほどの、図をですね、見ながら、作るという風な形にしてもらったらいいかなと思います。動画の方ではここにですね、パターンをですね、載っけておきますんで、それ見ながらですね、作ってもらったらいいかなと思います。じゃあですね、早速作っていきましょうかね。よいしょ。まず1個目のパターンがこれですよね。で、次が、こう。で、で、こうですかね。はい。これで、L 型ができたかなと思います。で、できたら、よいしょ。閉めとこうかな。はい。で、次逆 L 型ですね。はい。よいしょ。逆 L 型。やっていきたいと思います。で、次が、で、こうかな。はい。じゃあ、これ閉めて、よいしょ。ほい。で、次が、Z 型ですかね。はい。はい。で、これで Z 型終わりと。おで、次、逆 Z ですね。逆 Z。はい。これで逆 Z が完成ですかね。はい。じゃあ、これ閉めて。よいしょ。ほっ。で、次、凸型ですね。凸型。で、こうですかね。はい。
で、閉めてって、よいしょ。よっと。で、次、四角形。四角形は、もうこれ1個作ったら、あと、コピーでいいですね。うん、OK ですね。閉めてみて、よいしょ。よいしょ。これも閉めとこうかな。うん。よいしょ。ほっ。よっと。うん。よっ。ほい。っていう感じで、1、2、3、4、5、6、7個。7種類のですね、ブロックと、それぞれの回転パターンをですね、作ることができました。まあ、長い道のりでしたね。はい。で、僕今サクサク作ってますけども、皆さんですね、ゆっくり作ってもらったらいいですからね。はい。別に早くしなくていいです。こんなとこね。はい。で、あとはですね、よいしょ。それぞれのブロックちょっと確認しておきましょうか。で、ついでにここエラー出てますしね。はい。で、なんでエラー出てるのっていうところなんですが、まあ、さっきと一緒でですね、箱の数が足りないよって形で、0番にするとですね、今まで通り棒が出てきます。こんな感じですよね。はい。で、お、なんか動いちゃった。はい。で、1にすると、こんな感じですよね。はい。L 字型。で、2にすると、逆 L 字型みたいな。これしっかり全部試してですね、なんかおかしくないかみたいなところですね、ないことを確認すると。で3番。お、なんかおかしいぞ。お、なんじゃこりゃ。はい。おかしいですね。はい。直しに行きましょうか。はい。よいしょ。Z 型おかしかったですよね、今ね。はい。Z 型最初のとこは合ってんだけど、2個目のところが、お、なんか残ってる。消し忘れてる。失礼しました。よいしょ。なんか違うとこも変でしたよね。ちょっと確認して。よいしょ。あ、ここ残ってる。お、めっちゃ間違えてるじゃん。はい。で、最後のところはいけてるっぽいな。ちょっと動かしますね。うん。あ、いい感じかな。はい。よいしょ。で、うまくいってたら、直しておきましょう。よいしょ。ほで、次、逆 Z ですね。逆 Z。よいしょ。うん。いいですね。はい。よいしょ。で、5個目。うん。あ、いい感じで動いてるかなと思います。で、最後ですね。うん。まあ、回らないんでね、確認しようがないんですが、まあ、連打してもらって画面変わらなかったら、これはこれで OK かなと思います。はい。これでですね、ブロックの、基本パターンのですね、ブロックの、表示と回転っていうのがうまくいったかなと思います。あとはですね、ちょっと音を出してですね、もうちょっと、ゲームっぽい、動きにしてですね、まあ、完成かなと思うんですけども、でですね、ちょっとじゃあ音取りに行きましょうかというところで、音なんですけども、まあ、自分で、作れる人はいいんですが、僕みたいに作れない人はですね、ちょっとですね、フリー素材っていうのを使って、解決してもらえればいいかなと思います。で、ゲームを作るときにですね、よくお世話になるサイトがあって、魔王魂っていうですね、そういった、サイトがあります。じゃあそちらにちょっと移動していきたいと思うんですが、ここですね、魔王魂さんの、サイトに来てみましたというところで、すごいこと書いてますよね。商用利用 OK、改変 OK、報告不要って書いてますけども、はい。ここからですね、ちょっと効果音取っていきましょうか。はい。
で、効果音の中の、よいしょ。今回は、このシステム音から。はい。で、今回は、ここの再生ボタンとか押してもらったらですね、どんな音なのかっていうのを確認できるんですが、これでいいかな。はい。43番使いたいと思います。で、この OG でいいかな。はい。こちらの方、ダウンロードしましょう。よいしょ。で、ダウンロードしましたら、このダウンロードしたこの、ファイルですね。OGG って書いてるファイルですね。これをですね、今作ってる、プログラムの、ここですね、すぐ下にですね、置いてもらって、で、よいしょ。右クリックして、名前の変更で、よいしょ。全部コピーしておきましょうか。はい。全部選んでコピーしておきましょう。はい。で、プログラムに戻りたいと思います。で、さっき、ゲットしてきた、音をですね、再生させたいんですが、よいしょ。じゃあ、ここの方にですね、早速それを書いていきたいんですが、そうだ、ドキュメントもちょっと見ておきましょうか。はい。じゃあちょっと、リファレンス確認します。はい、リファレンスに来ました。さっきの、調べた状態のままなんで、ちょっと戻って、で、音関係、ないかな音関係、グラフィック付け、3D、ないぞ。下の方かな逆いっちゃいましたかはい。音利用関数ってありますね。はい。で、いろんなやつあるんですが、というところで、いきなり、プレイサウンドファイルってあって、音ファイルを再生するっていうのがあるので、これかって思う人いるんですが、これちょっとまずいんですね。はい。こっちの方使いましょう。ロードサウンドメムって書いてますよね。音ファイルをメモリに読み込むと。で、プレイサウンドメモ、メモリに読み込んだ音データを再生するってやつですね。この2つを組み合わせてやりたいと思います。なんかこっちの方が楽そうなんですけどと思う人いると思うんですが、これですね、コンピューターの原理的な話で、ファイルから読むっていうのはですね、時間かかるんですよね。で、メモリーに読み込むっていうのも、これも時間かかるんですが、一回メモリに読んでしまったらですね、あとはですね、次からですね、サクサク再生できるっていう特性があります。なので、いわゆる SE ですね、効果音とかに関しては、こっち使う方がいいかなと思います。逆にですね、BGM とかに関してはですね、こっち使ってもらったらいいかなと思います。はい。じゃあですね、ちょっとこのロードサウンドメムっていうのを使いたいと思います。ロードサウンドネームで、ファイル名を入れてくださいねと。で、音ファイルをメモリに読み込みますって書いてます。で、こいつはちょっとややこしいんですが、サウンドハンドルっていうのがですね、返ってきますよというところですね。でですね、早速ですね、これのちょっと例を見てみたいと思うんですが、はい。例こんな感じで書いてますよね。int s ハンドルと、s ハンドルイコールロードサウンドメムで、テスト .wave って書いてますけども、これですね、メモリーにですね、この指定した、音声ファイルをですね、音ファイルをですね、読み込んで、それの、目印をここに入れますよというふうに書いてます。はい。で、実際に、再生する方法がここには書いてないのか。再生する方法がこっちですね。プレイサウンドメモってやつで、さっきの、目印のやつですね。はい。それをここに入れてあげると。で、プレイタイプっていうのがありますが、これは、ここに書いてますね。どういう再生の仕方しますかというところですね。普通の再生なのか、バックグラウンド再生なのか、ループ再生なのかというところですね。はい。普通に再生すると、再生終わるまで次の処理いかないんで、それじゃ困るんで、ここではバックグラウンド再生でいいかなと思います。はい。っていうところですかね。で、もう一個の方ですかね。これ、トップポジションフラグって書いてますけど、再生位置を音データの先頭に移動するかどうかと。で、何も指定しなかったら、移動するってなってるんで、何も指定しなかったらいいかなと思います。でですね、この2つの、関数を使ってやっていきましょう。はい、じゃあ、プログラムに戻ってきました。じゃあ、早速ですね、プログラムの方書いていきたいんですが、まずですね、SE ですね、効果音を、読み込んだ時のハンドルですね。そちら用意しましょうか。じゃあ、もうこのブロックロットの下でいいかな。ここで、はい、では、ブロックを回転したと、回転、はい、した時の SE 用ハンドルとかでいいですね。はい。で、int se ブロック
ロットでいいかなと思います。はい。じゃあですね、早速、読み込んでですね、ハンドルをゲットしたいと思います。では、これ注意なんですけど、DX ライブラリの関数なんで、これですね、この DXLib init の、これより下に、行ったところでないと、失敗しますんで注意しておいてくださいね。このメインループの手前でいいかな。ここにじゃあ、多分ですね、後から、SE ファイルいっぱい使うんで、いっぱい読み込むんで、ちょっとここに SE ファイルを読み込む場所を作っておきましょうか。SE の読み込みと、これでいいかなと思います。じゃあですね、早速読み込んでみましょう。SE ブロックロットですね。さっき、用意したハンドルですね。ここに、ロード、サウンド、メムですね。で、ファイル名が、さっき、ファイル名コピーしておいたと思いますので、それをビュッと貼り付けて、はい。これでですね、この、音ファイル読み込んできて、それのハンドルがここに入ります。あとはですね、これを使って再生をしていくんですが、再生する場所はですね、ここですね、回った瞬間に再生してあげればいいと思います。プレイ、サウンド、メムですね。で、さっき用意したハンドルをここに入れて、で、再生方法ですね。バックグラウンドでいきたいんで、まずね、プレイバックでいいかなと思います。はい。これでですね、回転するたんびにですね、音が鳴りますよというところですね。ちゃんと動くか確認してみましょう。ちょっと四角でやっても面白くないですね。失敗しました。はい。じゃあですね、よいしょ。ちょっと下行って、ここ6じゃなくて、何がいいかな、3ぐらいが一番いいのかな。はい。ほい。なんか3もいまいちだな。3もいまいちだぞ。はい。4ぐらい。一緒だよな。そらそうだ。一緒だ。これはダメだ。はい。すいません。5番ですよね。5番の、凸型。はい。いい感じで、音も鳴ってますし、ブロックを回転させることもできてるかなと思います。はい。なんかエラー出てるぞ。なんだこれは。このエラー、気にしなくていいんですけど、出ない人いると思うんで、出ない人はもうほっといてください。出る人で、出る人もほっといてもらってもいいんですが、気になりますよね、これね。これなんで出る人と出ない人いるんだろう。いいや。出て気になるっていう人は、前にコロン2つつけといてもらうと、消えるんですけどね。はい。これ何っていうのはちょっとあんま深く考えない方がいいです、今はね。はい。今はとりあえずつけといてもらったら、消えますぐらいでいいです。はい。ちょっとね、これは C 言語の話ではちょっとなくなるんで、ちょっととりあえず気になる人はつけといてください。はい。ほっといても害ないんですけどね。はい。でも害ないって言うとなんか気になるか。はい。つけといてください。はい。気になる人はね。はい。これでですね、今日めっちゃ長くなりましたね。すいません。はい。めっちゃ長くなったんですが、ブロックの、回転と、種類をたくさん出すっていうのと、あと、動かすときに音を出すっていうですね、そういったことができるようになったかなと思います。引き続きですね、テトリス風のゲームの方ですね、解説していきたいと思いますので、よければ、チャンネル登録と、グッドボタンの方をよろしくお願いします。あと、冒頭でも、説明したんですけども、これですね、ちょっと複雑なとこたくさんあると思うんで、答え見たいっていう人いると思うんで、答えの、ファイルですね、そちらの方も共有してますんで、概要欄の方にね、リンク貼っておきますんで、よければ参考にしてみてください。では、今回は以上です。